お
き降りのお客様に通路をお急ぎくださいますようご協力をお願いいたします。次は恵比寿町です。総門大福の恵比寿神社、恵比寿通り商店街へお越しの方はこちらでお降りください。転倒事故防止のため電車が止まってから席をお立ちください。発車が出ますと、出町、神谷町、東門で停車いたします。お立ちのお客様ご注意ください。まもなく発車いたします。現金で乗り換えの方は神谷町までの運賃をお支払いの上、乗務員より乗り換え券をお受け取りください。The next call is 神谷町東。お父さん
本通りです。一本一本の歯を大切に。大谷北クリニックはブックオフのすぐ裏手です。The next stop is 本通り。車内に優先席を設けています。席を必要とされる方がいらっしゃいましたら、お譲りいただきますようご協力をお願いします。なお、優先席付近では、携帯電話およびスマートフォンの電源をお切りください。
市役所前です。ヘア、メイク、ネイルアートからエステまで、あなたの未来をバックアップ。美容専門学校マインドビューティーヘアスタイル。
をお持ちのお客様にお願いいたします。優先席付近では電源をお切りください。それ以外の場所ではマナーモードに設定の上、通話はお控えください。